しょ、わな。どうしたの？実はね、ライムたちに相談したいって子がいたから、フリスペにグループ追加しておいたよ。え、私たちに相談？どんな内容なの？うーんとね、恋愛相談だって。ちょっとややこしいことになってるみたい。恋愛？なんで私たちに？ Why would that hat to what? I'm gonna have to rewind and look at that again. I did say hat, right? So, なんだ。あんま乗り気じゃないみたいだね。どうしても嫌って言うなら。 無理にとは言わないよ。でも、ライムたちとしては、ぜひともひなちゃんに解決してほしいなって思ってる。Why？わかった。どこまで力になれるかわからないけど。Oh wait, powers up. Yeah, okay. Superpowers for dealing with emotional bullcrap. That's basically her MO. じゃあ返答しておくね。ライムたちもひなちゃんのサポート頑張るから、一緒に解決しちゃおう。 Phone time. Doop doop doo. Akko's journal. Rumors have been swirling that Hinako Shiori of Class 1A has been knocking students' problems out left and right. This intrepid reporter asked Class 1A's own Rin Shanhadadada to set the record straight. According to her, I should really learn to pronounce these names and remember them. It's been a week since I played, but still. Shirai has indeed been helping her classmates work through their issues. Blah, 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 blah. I think, good job today. 3 health, 3 wits, 3, 1 stress, 2 stress, 1 charm. Don't know what that means? Don't care. Okay, what else is in here? Table chat. That's weird, it's got the exclamation mark, but it doesn't... Oh, here we go. Rooftop, okay. Now, nowhere to go. I pressed the wrong button. To the rooftop. This sounds like she's trying to conduct a drug deal. そっか。今日はありがとう。本当に助かっちゃった。誰に相談しようかってずっと悩んでて。わかるよ。 大事な話なら相談相手も慎重になるよね。同じクラスだけど話したことはなかったわね。私は菅本。シホーリー・スガモト。ひなこちゃん。よろしく。早速だけど。 相談内容について教えてくれる？あ、うん。実は最近男子5人に立て続けに告白されちゃって。She wants help picking? 一度に5人ってすっごいね。
モテるんだね。え？別にそういうわけじゃないんだけど。あ、ちょっとごめんなさい。If that's number six, I wouldn't be surprised. どうしたの？え？今日？今日はごめんね。夜まで予定が空いてないからパスで。本当ごめんね。また今度埋め合わせするから。またね。ごめんね。友達からの電話だった。電話の声、男子だったけど。デートのお誘い？デート？ただの買い物のお誘いかな。前に好きなコスメの新作が出たから欲しいなって話してた。I'm saying go with number six. Sight unseen, go with number six. 買いに行かないかって。コスメって化粧だよね。化粧なんかしていいの？化粧なんかって、ひなこちゃんはメイクしないの？うん。バレエのステージではしてたけど、あれはステージ用だし。お肌のケアとかはしてるよね。Superpowers probably slightly rejuvenating skin wise。日焼け止めとかも使ってないの？今の時期は紫外線が強いから、曇りの日でも油断できないんだよ。そうなんだ。信じられない。下地もやってないなんて。綺麗な肌してるんだから、ちゃんとしないともったいないよ。そういうのは全然考えたことなかった。ユズとライムもしてるの？ユズたちは、ねえライム。それなりに？そうなんだ。びっくりした。女の子はみんなしてて当然だと思ってた。今まではバレエが私の世界の全部だったし、メイクとかおしゃれとかは考えたことなかったかも。それってもったいなくない？女の子としての人生半分くらい損してるよ。それは言い過ぎな気が。 Agreed。言い過ぎじゃないって。女子力は戦闘力なんだから。よーし、分かった。私がメイクの良さを教えてあげる。 I'm pretty sure I mean a bluey glowy sword and a transformation sequence are certain characters' powers. 一度経験すると絶対ハマるから。ほらほら。ちょっと押さないで。ユズ、どうする？もちろん行くよ。ひなちゃんがメイクした姿、ライムも気になるでしょ？そうだね。行こうか。さてと、ひなこちゃんの良さを引き立てるなら、これと、これ、あと、このブランドのこれがいいかな。あとは、あ、しほり？うん、なんでもない。She looks exactly the same. この辺を試してみようよ。Oh, they haven't done it yet. 私には何がどう違うのか全然わからないんだけど。大丈夫大丈夫。初めはみんなそんなものだって。今回選んだのは肌へのダメージが少なくてナチュラルメイクっぽく見えるやつね。Surely not wearing the makeup is the natural look。学生のうちはしてるかしてないかわからないくらいのナチュラルメイクの方が好感度高いから。そうなんだ。うん。それに若いうちから肌を傷つけるものを使うと、今は良くても将来痛い目を見ることになるんだよ。なるほどなるほど。
勉強になるね。ゆずもやってみようかな。おすすめ教えよっか。いいの？ありがとう。ライムはいいや、あんまり興味ないし。もうライムったら。あ、でも今はひなちゃんを優先してあげて。ゆずたちは後でいいから。わかった。じゃあひなこちゃん、使用してみようか。ここをこうして、え、ここをこう。はい、できたよ。すごいすごい、すごく可愛くなった。 She looks the same。 そうかな。でも見た目の違いはよくわからないけど、確かに。 There are no differences. It is the same.She looks the same. 驚いたかも。化粧ってやり方次第でこんなに変わるんだ。うんうん、やっぱり素材がいいからかな。それはどうかな。絶対そうだって。せっかくいいものを持ってるんだから。 I feel like we went off on a tangent from what her original issue was. ないとダメだよ。お風呂上がりに化粧水と乳液を使うだけでもいいからね。順番は化粧水が先よ。うん、覚えとく。ん？よろしい。それじゃあどうせだから、次はこのメイクに合う服を見に。またそうやって引き立て役の子を連れてるんだ。あ、何？今度はその子？懲りずにそうやって他人を利用してるの？ Oh, it's starting to get good. そんなんじゃないよ。ちょっといきなりなんなの？どうせまたいつもと同じことやるんでしょ？適当な子をそばに置いて自分を引き立てさせて周りの男子に媚びて、それでいざ告白してきたら興味ないふり。それでどれだけ他の子が迷惑してるのかとか考えないんだよね。やめて。みんな言ってるんだから。やめて、やめて。 Something tells me she's gonna go frenzy. 女王様気取りになってるって。やめて、やめて、やめて。結局あんたは自分が誰よりも上だと思ってるのよ。 Or we'll get a rare double frenzy.That'd be great. I want to see one of those. I want to see a double frenzy. But we'll have to deal with one at a time.今回は悲しみの感情みたいだね。うん、この雰囲気この間と似てるし間違いないと思うよ。あんな言葉浴びせられたら仕方ないよね。あれ？でもそれだとちょっと変じゃない？どうして？だってそうだよ。あそこまで言われたらユズなら怒るけどな。それはそうかも。だけどここは確かに悲しみのゾーンだよね。あの二人の過去に。That wall behind them seems a bit off. 今回の相談内容になかったから、そういうのは調べてなかったな。でもあそこまで言われるなんて相当だよね。フラグメントに触れればわかることだし。
今考えても仕方ないと思うよ。うん、そうだね。このまま放置してたら危険だし、早くフラグメントを見つけよう。Off we go. Yep. 戦闘開始。どうしよう。I was expecting something more meteor like. Resistant, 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 resistant. Neutral. Neutral. Ah, I have to go with neutral. Shit, definitely a powerhouse. Then again, that's the way I built her stats up, so. By no means is it surprising. Oh. That's a weird dead end where it sort of implies a place to go but no place. I'm a little bit annoyed by that. そこが見えない。どのくらい深いんだろう。それ、簡単に勝てそうだね。Let's see what a large knockback looks like. Whoa, that is big. The bear thing was stronger. I'll have to keep note of that. Hop, hop, hop. I think it was Iblis Fang, wasn't it? There we go. That's probably gonna kill him off anyway, but in case it doesn't.
A lot of what she does seems to be not great here. Oh, there we go. Oh, down to one. Let's do this one. I have no need for that right now. They resisted that and it was still huge. I'm gonna have you charge. I'm gonna have you do the power attack up thing. Which I've turned into a double power attack up thing. And you're gonna attack twice. That was slash damage, so... Yeah, do you have any other slash moves? I'm getting close to breaking 1,000 damage. Nice. A little bit more and I'll do it. これで終わりかな。そうだね。新しい魔物が来る前に固定化しちゃおう。ひなちゃん、あとはよろしくね。私はみんなが綺麗になれるように頑張っているだけ。それなのにどうして責められないといけないの。 I think I get what's going on now. 努力して努力して努力して。 She's trying to be friendly and helpful and it's being misinterpreted. 努力が報われて何が悪いの。しほり。みんなこびてるって。私の努力を否定するけど、私はこびるために綺麗にしてるわけじゃない。
もっと自分を磨きたい。もっともっと綺麗になりたい。ただそれだけなのに。それをみんなと共有したいだけなのに、どうして否定されなきゃいけないの？それで責められるなんて、私悲しいよ。そっか、しほりは自分は努力してるだけなのに、みんなに責められて悲しかったんだ。そういえば、I can sort of see how that works. サラサが暴走した時に感じたことと似てるかも。ただ自分のことに必死で、そのために頑張ってるのに応援してもらえない悲しさ。きっとしほりも。ひなちゃん、お疲れ様。これがしほちゃんの本音だったわけか。相手の問題もあるから、現実的には問題は何も解決してないんだけどね。それは、それこそ現実で何とかするしかないよ。ひなちゃん、うん、そうだね。それじゃあそろそろ戻ろっか。Maybe she needs to get a hype man to hype her up. 何よ、世間じゃって意味わかんない。悪いのはあんたじゃない。ねえ、ひなこちゃん。私が悪いのかな。どうしてそう思うの。友達の好きな人まで取ったわけじゃないけど、振り向かせちゃったことがあってさ。もちろん私にはそんな気はなかったし、丁重にお断りしたよ。でも私が努力すればするほど、綺麗になろうとすればするほど、誰かを不幸にしてる気がするんだもん。自意識過剰。こら、ライモン、口挟まない。私が媚びてないって思ってるだけで、周りからは媚びてるように見えてるのかな。それとも私、本当は媚びていたのかな。分かんなくなってきちゃった。私は違うと思うな。え？誰かに媚びるためだったら、あんなにまっすぐな目はできないかなって。きっとしほりは一生懸命なだけなんだよ。綺麗になることに、周りの人たちを綺麗にすることに、一生懸命すぎて誤解されてるだけなんだと思う。そこまで綺麗が好きなのに、媚びるためなんて、自分の努力を否定するのはダメだよ。ひなこちゃん、ありがとう。そう言ってくれるとちょっとだけ楽になれたかも。私、みんなが綺麗になるのが嬉しくて、みんなが綺麗になりたいって相談してくれるのが嬉しくて、みんなで綺麗になりたいってずっとそう思ってた。面倒見が良くて純粋ってことだよね。そこまで言われるのはちょっと照れるけど、ありがとう、ひなこちゃん。おかげで私らしさに自信を持てそうだよ。よかった。それでどうするの、あの子のこと。どうなるかはわからないけど、今の気持ちを話してみる。それでも仲直りできなかったら仕方ないかな。じゃあライムたちからはこれをあげる。指輪？みんなでお揃いにしてるのね、ひなちゃん。うん、お守りになるかわからないけど、使
けていてくれると嬉しいかな。Join the cult. かわいい呼び輪だね。みんないいセンスしてるよ。そうかな。綺麗。これもらっていいの？化粧を教えてくれたお礼ってことで。もらってくれないと困るしね。ありがとう。大事にするね。そうだ、お礼に次は服を見立ててあげる。え、これで終わりじゃないの？せっかくメイクするんだから服もそれに合わせないと。服を買ったら次はアクセサリーだよ。それが終わったら髪もやらなきゃ。綺麗に終わりはない。飽くなき自分との戦いなんだから。今日帰れるのかな。 If there actually was a customizable clothes option in this game, that would probably be good. Oh, three options. 今日は休もう。そうそう、だからね、服だけじゃなくてバッグの色も重要なの。だよね、最後の最後でチグハグになっちゃったら痛いもんね。でしょ、最後の最後といえば靴を最後に決めるのもアウト。むしろ靴は一番最初だから。あれ、あの二人、仲直りしたの？ホレイ。そうみたい。ライムたちが見かけた時にはもうあんな感じだったよ。 That did not take long. あ、ひなこちゃん、おはよう。おはよう。昨日の今日なのに仲直り早いね。あの後、私たち思ってることを包み隠さずに話し合ったんだ。ほんと、しほり全く引かなくて大変だったわよ。それに圧倒されちゃってついね。それでさ、そのなんていうか、私にも誤解があったって分かって、そのしほりには悪いことしちゃったなって。私ももっと周りを見ないといけないなって思えたの。しほり、ちょっとしたすれ違いだったんだよ。これからは一方的に決めつけるんじゃなくて、ちゃんと本人ととことん話し合ってみることにしたわ。その私が言いたいのはそれだけ。そっか、仲直りできたみたいでよかったよ。三人のおかげだよ。本当にありがとね。私たちはちょっと背中を押しただけだよ。これからも何か悩み事があったらユズたちを頼ってね。ライムは別に何も。ねえしほり、しほりが好きなブランドの新作出てるよ。え、本当？ユズたちはいいから話してきなよ。うん、せっかく仲直りしたんだし。ハッピーエンディング、イエーイ。忙しかったからチェックを怠ってたな。そうだ、おすすめのアイテムが出てたんだけど見てみる？本当？じゃあ今日の放課後。うん、行こう行こう。とりあえず一件落着なのかな。 No。 相談は No, yes. 全く別の内容だった気がするけどね。何かあったらまた連絡来るんじゃないかな。大丈夫かな。I'm gonna be honest, I had completely forgotten about that part. ライムとしてはフラグメントが手に入るなら何でもいいんだけど。ライム、ドライすぎない？